ここの仕組み見てそうだろうな。この特許ここね、これで17,800円。はい、でもこれをなんか例えば旅行の時に持ち歩くと実際の重さはこのぐらい、実際に1ヶ月で旅行する人以外はコアと充電器と、はい、あのベルト2時間でも満充電器、こちら黒のベルトが最近これが付きます。ではなくてバッテリーは入ってないんです。じゃあ持ったことも多いです。うん、このような形でサジストが出るんですね、うんうん、でこのような形で移動距離だったり、うん、あの活動スコア、睡眠スコア、うん、これが見れるような形で、はい、で入眠の時間ですとか、うん、これで入眠の時間と起床の時間を設定して、で目標も立てていただいて、目標との乖離といいますか、その時間の差を見たりすることもできます。